いいかな。今家？家よ。元気？元気してるよ。Passing the minute, circle with my boys, roll the weed and this is it. Line up the streets like a forest fire, we're smoking the bear at. Preacher trying to talk, but we ain't really trying to hear that. It's a little teenage angst with some ignorance, and every chance we get, you know these kids will get belligerent. Cause though we know better in this world, we unprepared. Cause peer pressure's strong and it was never cool to care about the consequences. Flash 4 or 5 years and the story done changed. See, I did a little growing up. 俺もこの対談するってなって何聞こうって考えてて。さすがにもうノープランでやりすぎるのももうちょっとひどいなと思ってたから、一番最初にやったってところからスタートしたいんだけど、覚えてる？俺は覚えてるよ。俺も覚えてるんだよ。え、それがまず合ってるかどうかをちゃんと知らせしといた方がいいと思う。これはずれてると思うね。どんな感じやった？あのケイスケから見て俺は中学3年間まあ、今やから言えるけど、まあ、めっちゃ意識してたよね。ああ、ほんま。まあ、絶対昔だったら口が裂けても言いたくなかったけど、やっぱ、秋に負けたらあかんっていうところで、その、常に意識してて、で、とにかくもう、毎日勝負してたよ。してたね。まあ、秋はどう思ったか分からへんけど、まあ、俺は秋にこうなんていうの、まあ、向かっていくっていう感じで、絶対に、こう、少なくとも気持ちでは負けてへんところっていうのは、なんかこう、どこで勝つかみたいなところは考えてて、もう情熱だけではぐらいのつもりでいたのは正直なところやね。ちょっとコメントを見始めてんねんけど、なんかお互いの、はい、例えば負けず嫌いのエピソードを教えてくださいみたいになって、いろんな選手と勝負ごとになることが多かったんけど、結局みんなやり始めると、まあこう負けたり勝ったりして抜けていくタイミングってあるやんか。で、負けても勝っても抜けへんな、俺とケイスケなので、結局2人で、いやもうほんましつこいよね。そう、まだやんのか、周りからしたらお前らまだやんのみたいな感じで、やっとけよそうみたいな感じで雰囲気出るんだよ。そうそう、で最後結局2人で争ってるみたいなことが多くて、だからどっちが勝ったとか負けたとかって覚えてなくて、最後めちゃくちゃ争ってるっていう、常になんか今のやっぱ本田圭佑とつながる部分っていうのは、俺多分中学校の時からいろいろこう感じる部分があって、中学校の時ってみんなお金ないやね、だからお小遣いもらっても自分のために使うのよね。圭佑はね、なんかたまに臨時収入入ったって言って、めちゃくちゃなんか1万円ぐらいもらったとか言って持ってる時あるんよ。その時に俺らにマクドナルドを奢ってくれて、このそのお金を使うのよ。あ、全然覚えてない。覚えてない、お前。全然覚えてない。覚えてない。俺やからしたら、いや、その使い方はお前すごいなと思うねんけど、でも今となんかこう繋がる部分もあって、その時からちょっとなんかこう俺らとはまた違う感じがあって、でもなんか俺、ケイスケとな、誕生日一緒やんか。それ覚えてる？おう。それなんで知ったか覚えてる？あ、覚えてない。誕生日が一緒っていうのを知った理由が、そう、なんかその中学校1年生がさ、お互いの誕生日なんて報告し合わへんやん。で、なんでその、俺知ったんかって俺覚えてて、なんかね、大阪市のトレセンに選考会に行ったのよ。はい。はい。そんならね、50メーター走かな、なんか測定みたいなのさせられたときに、青年月日順に走らされて、俺ら、あれお前何日って言ったら、6月13日、一緒やんって言ってスタートしたの、覚えてない。ほんで俺がボロ負けするってやつ。いや、それは覚えてないけど。